ミッション AX3 オデュッセイヤ。オデュッセイヤ。オデュッセイヤ、インポッシブル。何の確認だよ。ようござんすね。ようござんすね。入ります。ハン。チョウ。おお、あ、もういる。おお、いるね。仲間回収に行くのも危ないね。行ってみよう。立てながらな。ファイヤー、あ、なこれ。2万。2000。あの、2000がドドドドーンか。でも星0でしょ。倍ぐらいまで威力上がるはず。うん。おー、なるほどね。撃って広がるんだ。とりあえずあのアイコンの敵たちが出てないな。お、近場のこいつもらうわ、俺。どうぞ。さあ、誰だ。お、ウィングダイバー系。その分働いていただいて。ペールウィング2。これは移動が。いいね、確かに。これで回って逃げていこう。ほら。あ、いいね、なかなかね、これね。よしよし、ウィングダイバー系は倒せたな。こいつはあれやん、回復出さへんやん、全然。誘導がいい。あ、回復の量はだいぶ減ってるらしい、インポッシブル。はあ。本編ほど出ないって。近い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 。よしよし。さあ、問題はこの次だよね。この次とか今のうちに助けたいな、相手の人。あ、ごめん、撃っちゃった。はい、キプロクスさん、あの、目ん玉当てないとダメなやつ。引き寄せる誰かがいるんじゃないか。行く先々で敵に襲われる。そんな、どこ仲間一人、いただき。はい、サイブレード関係ない。陸戦兵、陸戦兵か。さすがに対策人やな。あ、いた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 、普通に死んだ。武器取ってへんや。誰か武器回収して。取りに行く余裕がないや。いや、いらないんで。使えないもん。いるんで。いらないんで。回復回収しなくていいんじゃないですかね。ま、間違った。あぶね。ちゃんと。よかったね、目ん玉。早、うん。やばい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 。あ、次やった。あ、やべやべ。でもこれ逆に考えると、ケツやから、これで相手も安全に取りに行けるな。仲間助けていいの、もう一匹。二人目もらっても助ける。いただきまーす。じゃあ俺はアイテムでも回収に行くか。いただきました。エアレイド。バルカンホープラン。結構かかるし。妖精だ。よし。武器ボックス回収だけど、どうせクリアするまでわからんからな。え、待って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 。近い。キプ君近いし。後ろにもダイスト、ダイスト。バルカンホープラン。こいつは何だよ。おー、レイキやだ。おー、強、ダイスト。へぇ。めっちゃ狙われてる。近場からいいな、これ減らしていこう。目ん玉にリバイアさんやると40万とかダメージ出る。いいダメージ。よしよしよし。40万も与える。そうでもしないんだよね。こいつは何ができんだよ。へえ、なかなかやるじゃん。プランゴー。おー、いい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 か、いいいいと思う。思いたい。え、マジか。マップが良さ。わかる。引いてるとね、落ちんのよ。右にもいいんじゃん、なんか。なんか微妙にこっち来てる。プランゴー。ナイス。ナイス。キレキレ。あんな隠された。あの死体を回収してあげて、あげーの。こっち来い、こっち来い。よし。よし、俺は遠距離側のリヴァイアさん。ポンコツ AI 名。いけー。あとよろー。あとエアメール。あ、戦車一発撃った弾が消えた一瞬。その話をしとくんだ。多分今プレステ5だよね。これやってるの。なんか余裕で終わりそうじゃない。終わった。カー君今カー君買い替えたの。使用ハードプレステ5だよね。
ファイブやで、うん、だからあのスペック問題で落ちたわけではなさそうだよねさっき。ああそういう、うん、上から降ってくるの怖えな。オルドタカちゃんはねこの DLC ゾーンに期待しよう。いいなあこれ。ブレスって息ですよね。バキュンバキュンバキュン。長。インフェルノは全部飛ばしながらやってたからね。次のミッションで教えてくれるらしいぜ。寝たいな。話スキップしたい。話スキップしたい。1回目やから。内容はどうせないけど。話に興味ありません。シャキーン。お、さすがに。さすが教授。ヒットポイント4500。増える増える。ウェルウィーン。ウェルレイド。ウェル3とか。陸戦。ドレインリザーバー。てかレベルね、インポッシブルのレベル1のアクセサリー持って出てくるのやめろ。ドレインリザーリバーリバーザーって回復アイテム。ミッション EX4 モユル基地。基地モユ。基地中か。ゲートモユ。さすがにねここ。帝国歌劇団。教授は連れてこれなかったよ。パリ過激団に死刑だ。味方殺しは死刑だ。重罪だ、ね、戦力の 50% 消費する。あ、乗り物もクソ強くなってるから住民が使うのありだよ。これこれただ手法基準これもう来てんのメイカーもしかして。あ、アンドロイドか。死んどる。一発殴られたら即死しましたわ。完全に顔出したら危ないわ。あ、出てきたネイカ。もう来た。さあどうだ。蜂は仕事するか。サイブレード、サイブレード固定ダメージです。かけなし。お強。開発中のあれってなんだろう。蜂ならどうだ。蜂は蜂ダメだ。蜂ダメだ。蜂はダメだ。感動しない。蜂は開いた時だけだね。ダメージ取れるの。安定の固定ダメージです。サイブレードがやっぱり。でも遠距離から蜂投げときゃ空いた瞬間に倒してくれる感じはあるね。うん、悪くはない。いや遠距離から撃ってるよ。空閉じてただって倒せるぞ。まあ近づく前に倒せたらサイブレードねんだよ。うちの補充兵がいない。いた。うわー全然回復が出ねえ。いただいていくぜ。誰これ。コーヒー。コーヒー。なんなんこれ。おー、テレビバイドショーテイル。え、微妙。あーなかなか狭いとこにはいいかもしれない。フルチャージ。赤い玉が転がって怖い。俺が与えてるダメージよりも弾が誘爆してなんか味方を殺してるよね。あれよし。あれカブトムシ、あの赤いテンチャンチャンチョンは。カブトムシあれナイス。このビーグル微妙でした。うわチケ。ホタテ貝がちょっと。うわホタテ貝。武器ボックス回収。サイブレードには関係ない。ソレギビ。いや近寄ってはダメだよやっぱり。アカネイカがある。大丈夫、クマさんのサイブレードが倒してくれる。ただ単に硬いぞあいつ。サイブレード自体はただヒットしないもんな。メーカー相手だったら回復1個もらおう。
口開けながらめっちゃ近づいてきた。したりしなかったりするな。結局口開いた時にぶち込む方が強くはあんだけどっていう、閉じてる時にやれるのは強いよねっていう。シールド開かねえか、やばいな。開かねえか、やばいな。やっべえな。終わったか。問題ない。今度からビークルが支給されてるみたいですよ。人が。これはまっすぐワイルドブラッド上か。なんか配置されてんな、見に行こう。なんだ、あ、タンクか。一応乗り物はめちゃくちゃ一歩進む。うわあ、強化されてるらしい。アカネイカだ。いや微妙なんすよねタンク。どう？あ、いて。炎が反射しとるやん。アカネイカ、アカネイカの炎なんか少なくない？反射しよう。でも本編よりは少ないけど。じゃあ、あの弾数自体が少なくてなんか避けやすくなってるっていうか。めっちゃ反射するね。え？反射はするな。いやいやいや、6より全然マシでしょ。ああ、それは確かに。誰かの動画のクソミッションの。クマさん2体と何とってよ。え？いやいやいや、2回はいいでしょう、別に。取ってない人にくれよ。俺もないよ。いやー、アカネイカだ。アカネイカの焼き、だいぶぬるいな、本編に比べたら。なんだこれ。本編がやばかっただけって言ったらそうなんや。あ、口開けろ。あ、いた。よし、タカちゃん耐えてな。だいぶぬるいな。ぬるいけど、当たったら死ぬで。開ける。うん、当たった死ぬ。いや、開けたら。全部開かねえか。必殺は、ちょっと殺そう。あったら。19万入った。さすがに死んだやろ。後ろにもいる、なんか。ワイドル。アーマーが足りませんよ、今。ただ、ないか。お母さん、こいつ助けてくれね。あ、消えちゃった。ほら。天気。撤退にゃん、撤退にゃん、撤退にゃん。後ろからこの中にいれば、この中にいれば燃えても死なければ死ぬ。燃えても一瞬で溶ける。お、スペシャルアップ。スペアップか。ああ、なんか当たった。ダメだ。ダメだ。逃げ切れない。火には火を。ヨガファイヤー。主はもう一人取りに行ったら。いやいや、タケちゃん頼む。ほらよ。そんな暇ないか。そんな暇はない。ちょってよ、マジこのヨガヨガ。よし、とりあえずちょっと安全地帯まで逃げる。入り口の方からやっていこう。アカメイカも来たよ。シールド張りながら下がる。近づかないでほしい。こいつら階段が弱点だぞ。口開けるな、口開けるな、口。うふふ。確かに。階段が弱点だこいつら。斜めに打てねえ。口開けてくれないとダメージにならねえ。硬いの硬いの。これが8。8ってやもう終わりかな。もう終わりやったら取るでね。取ってもうそんな取りに行ってる余裕ないよ。助けてあげてくれ。うん、赤やばっ。立っても開かないか。ふう、よし。あら落ち着く。オフィールド早く早く。まあこれで終わりであることを祈りつつ。
あと1体。中か、やった。たたたらたたじゃない。まだ道がある。なんかあるで。まだあるな。回復ちょっと残しとくか。あれだー。あれ。どれんだ。ロボじゃん。メカゴジラ。敵。あ、メカゴジラだ。メカゴジラじゃん。一番最初に何か言ってたタイガーなんとかだよ。これが暴走したりせんやん、大丈夫やん。ロボソラス。ロボソラスくん。イェーイ。ソラスくんのロボ。喋った。喋ったー。あ、撃ったら壊れる。ほら。にゃん。あ、タイタでしょ、なんだ。武器何持たしてんの本当に本当にえサイブレード。サイブレード。サイブレードじゃん。タイブレードの固定ダメージ。おお。お、デブラシューズの新作が。ヨガ。アシュラエンブ。サイキックか、近接か。オトンジャベイン。さあ、サイキックコプター。これは、今日、近接なの？ミッション IX のごと。ロボソラスくん。ロボ？ああ、さっきのやつね。さっきのロボスラックス君負けるフラグじゃねこれ、はい、8位が出てきた防衛しろとかじゃないもしかして防衛は辛いな。8に勝てる未来が見えないロボがお中国っぽい曲が剣持ってる今のうちに一体もらってくるかなニクスニクス早いニクスネットフレーム早いってことは、うん、違う普通のやつより早いぐらい一体いただきまーす来た回収うわー上にうわ割と近っサソリだサソリサソリサソリも来てんのかちょっとも八家が邪魔すぎる家が邪魔すぎる壁に隠れる、ね、おー誘導ミサイルに火炎放射すぐ弾なくなりそう負けたかなもうこんなん結局プロコじゃんプロコで戦うしかねえよこれよし切れた誰かにフォーミングレーザー俺あそこの子を回収したいんだが、回収したいんだが、じゃあ行くか。どっから来た？何が飛んでいったバンド？痛い。あプロコで十分だわ。よし。あとはお前。プロコが戦いやすい。あ、俺のメイド死んだの生きとるもうダメや。あ、この戦い終わるまで使えないやつや。あの毒で死んだやつや。か8のダメージいてやっぱ一応毒になった後キャラ変えたら毒のダメージ止まるぜ一旦いや止まんねえで止まったバグってんじゃねえかおいそれで死んだで毒でギレシギレシ俺は大丈夫だったなぜかは死んだそれはただ単に毒が切れただけだと思うよもうこれ乗れねえよ玉切れサソリサイブレードで倒してくれよやってらんねえ毒が治らないことは確認済みだからな手終了新たな敵の反応ガンシップが来るぞ来たあっちが来たガンシップではないようですが明らかに飛んでいっあとんでもない蜂やあれはメカ突き刺すピアスメカ扱ったやっぱプロコだな。うわ、ワンパンで死んだ。うわ、マジか、死んだ。蜂なんか縦に。誰かが死んでいいけど、助けた。毒を食らえ。ちょ、ひでえ蜂、やべえ。
あれマルチローソンできた。蜂なんだから針飛ばせよ。何飛ばしてきてんだよこいつ。なんか縦型に撃ってくる。なんだあれって。あ、硬えなこいつら。硬い。視界が邪魔。ちょっと俺が襲われてる。もしかしてこれめちゃくちゃ襲われてる。これだいぶ邪魔な建物が消えた。毒を負け。これ星5まで行ってレベル5になったら十分戦えそうや。遠距離いいよ。バトルキャノン指定からはやめてほしいな。どこに湧く気や。でかいのが出てきた。あ、メカソラス君呼ぶんかな。早く来いや。メカソラス君では勝てないって言ってる。なんで経験値が足りない。焼かれる。普通のソラス君がいる。蜂全部倒してからじゃない。え、なんだこの日。やめろよ。ソラス君だよ。敵か。敵のゴジラ。敵のハイツ。でかい建物が。俺が蜂と戦うための。もう蜂は残り1体だから。おお、ありが強い。踏まないでいただきたい。踏まないでいただきたい。撤収。また新たな蜂が来た。それはまずい。近接みじん切り。あれもうこけた。こけただけや。強い。死んではないな。蜂やろ。蜂やらさ。蜂。勝てよ。あ、やられた。あー、毒いい。ちょ、動けねえんだけど。踏まれて。生ソラスって、メカソラスに対応した。負け。あー、負け。終わり。どうっけー。あ、終わりないこれ。負け目じゃねえか。割と強いぞ、これ。星上がれば十分いいと思うよ。いけると思う。ドラゴンシスター手から手から毒を出すんだな。おい、一発でレベルアップ。おっと、一瞬でレベル上がるね。 3.5 ぐらい増えた1回で。 HP は1回出せば上がる。そう、スーパーファルコン誘導多いね。スキルレベルも一瞬で3増えたわ。すごいな。8なんやけど、どんどん8になってこっちゃ。 G3 というゴミ武器をもう二度と俺は使わない。